こには守るべきと取りました。その理由、なぜなら、これはこっちがあれですね、個人的な意見ですね。動植物、森林がなくなることによって動植物、特に、昆虫が見られなくなってしまい、僕の好きな昆虫がいなくなることによって趣味がなくなってしまい、他に今自然のその昆虫以外で趣味がないので、悲しいということと、こっちはあれですね、オールマイティな個人的じゃない方の意見でのような、今言ったように自分中心の考え方以外の理由だと、森林がなくなると光合成機能、葉っぱがやってくれてる、木かな、やってくれてる機能が失われ、気温のそれが失われることにより